海産うどんってかなり高級ですね。高級ですね。種類も豊富ですし、ね、まあ、高級なものから比較的、まあ、エントリーモデルそういうものもあって、でもやっぱり新井さんぐらいになるとやっぱり大体見たら値段って分かりますよね。あ、それは分かりますよ。で、目利きに自信もある？もちろんありますよ。本当ですか？はい。じゃあちょっと目利きにチャレンジしよう。もちろん違いの分かる男ですから。時計好きの新井隆弘が時計愛を語り尽くす、新井隆弘のウォッチログ。今回新井さんには2本のウブロのうちどちらが高いかを選んでもらいます。ではこちらの2本になります。はい。ビッグバンのダイヤ巻き。1本目はシルバーステンレスのベゼルにダイヤの装飾が施された豪華な仕様、クラシックフュージョンスケルトン。2本目はケースとベゼルに最高品質のチタンを使ったスケルトンモデル。さあどちらが高いでしょう。これはすごく簡単なハイアンドローになりましたね。さすがですね。周りにダイヤとか装飾品がつくとやっぱり値段がぐっと高くなるんですよね。そうです。ですからもう間違いなくこちらです。新井さんが選んだのは右のビッグバンスチールダイヤモンド。果たして正解は。クラシックフュージョンスケルトン179万3000円になります。はい。そしてビッグバンのダイヤ巻き224万4000円です。違いが分かる男、新井さん大正解。まあ、簡単っちゃ簡単です。なんか商品もありますか？商品ですか？いや、もうこちらをいただいて帰ります、ね。次回はウブロ買うならこの1本。